回は初じゃないですか。初室内で。室内ですね。今日はじゃじゃん、このいつもはねギアの商品紹介ばっかりなので、うん、今回は新商品の春夏のアパレルの服を紹介していきたいと思います。めっちゃあります。まあ、アウトドアもはもちろんなんですけど、あの普通に普段着としても使えるアイテムがたくさんあるので、そのシーン別に合わせて紹介していきます、うん、スタート。ですけど全然いけるよね。あとここをこう絞れるからね、女性の方はこうやって調整したらいいです。このワッペンかわいい。そう、しかもフードついてるから雨降ってきたらさって感じで、フードをかぶっていけます。確かにちょっと夜とか寒いもんね、うん、ではこんな感じで、キャンプコーデ、はい、キャンプにおすすめのコーデを紹介していきます。せーの、じゃじゃん、じゃん、かわいい。めっちゃかわいい。ちなみにあのここのサコッシュもついてて、サコッシュと上の服とパンツ、うん、そう3点セットてか洋服がこの中に入ってたね。でこれの最大の特徴はめっちゃ伸びる。あとリップストップ、うんうんうん、だから避けてもこうビビビビビって避けて、そう強度で軽いもんね。めっちゃ軽い、めっちゃ軽くない？かわいい。キャンプの着替えとして持っていくのいいですね、うん、かわいい。お風呂行く時もさ、この中にこの上下セットと洗顔とか入れてたらよく、確かにこれだけでお風呂行こうみたいな。ちなみに3色あるんですよ。なのでベージュとグレー、グレーととスカッチの色。かわいいね、似合う。スカッチ似合う。ありがとうございます。ブラックです。かわいい。こんな感じ、こんな感じで3色お揃いです。カップルでもいいね。カップルでもいい。こんな感じ、ほら、よくない？よい、せーの、これはレディースのアウターです。うん、チラッ見せて。ワンポイントのかわいい T シャツです。控えめロゴス、控えめロゴス、いいですね。ではいきます、せーの、カップルコーデめっちゃかわいい、うん、セットアップではないんですけど、うん、上と下が同じ生地になってるのでセットアップするとかわいい感じ。かわいい、マジ似合う。ありがとうございます。ポケットも大きいし使いやすそう。あとめっちゃ伸びる、うん、めっちゃ伸びる、すごいよ。です、メンズの L 着てます。スカッチもメンズの L です。メンズの L です。いいですね、どっちはちょっと大きめな感じで可愛い、うん、じゃじゃん。次はキャンプだと2日、うん、1泊2日とかじゃないですか、じゃなくて1日アウトドアっていう感じでデイキャンとかバーベキューコーデをやります。
T シャツとあとこれ UV カットなんですよ。この上の UV カットこうやってちゃんと、あ、本当だ、できます。公園で遊ぶとき見てるママさんとかにもいいかもね。でビビッドスキンしたらさらに最高、最高。しかも結構生地がサラッとしてるので、うん、せーの、じゃじゃん、じゃじゃん、めっちゃ可愛い。これ超人気、ロゴスの若手の中にも可愛い。ちなみにこれメンズなんですよ。でもなんか程よい、程よいね、着心地いい。あとロンティーってあんまないかも。まあ確かに持ってる中でこれは普通になんかバーベキューでもちょっとアウトドアみたいなのでもよくないですか、うん、ねえ、かわいい。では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 、はい、せーの、じゃじゃん、次はフェスコーデです。かわいいワンピース見えますか。じゃん、私はこの上メンズなんですよ。見て、メンズ全然違和感ないとか、うん、なんか逆にそのダボット感がいい。今回から初めてこのフェス用というかこの大来柄が出たんですよ、ロゴスで。じゃじゃん、こっちはレディースのワンピース。ワンピースかわいい、めっちゃいい。 M サイズ、 M サイズ、うん、でこのバッグも合わせたりしてかわいいね。これもちゃんとなんかどっちゃんはかわいい系やな、うん、で私はちょっとゴリゴリ動くタイプ前の方でやってる感じボーイッシュ系って感じですね。私はビール片手に花っぱにチェアを置いて、確かに、こう飲んでる感じ、ね、なんかちょっと音楽聴いて、うん、みたいな感じっぽいね。めっちゃこのカバンもフェスに中にポケット入ってるし、メッシュも入って外ポケットもメッシュでついてます。これもね、色違いがあるので気になる人は見てみてください。じゃあフェスコーデはどっちゃんと私だとこんな感じで、もうフェスってあれですよね、カップルとか、うん、夫婦でよく行くと思うので、こんな感じ、こんな感じです。スクッチとはね、このパンツとこの私のワンピで大体でちょっとかわいい合わせてます。この大体で合わせたらかわいい、かわいい、めっちゃ似合ってる。ジャンプして回ろうか、せーの、全てじゃないんですけど、ちょっとおすすめの新商品のバッグを紹介していきます。これはあの YouTube かなに、うん、コメントで、あの春だからリュックとかザックの説明してほしいですって言われたので、ちょっと急遽やっていきます、はい、一番大きいこのリュック、これはアドベルのリュック、45リッター入ります。おー、結構入る、結構入る。しかもこう背中の部分がね、ちゃんとクッション入ってて肩も痛くないし、うん、ほら、撫で方にも優しい。めっちゃいい、めっちゃいい。2泊3泊結構入る。これめっちゃポケットあるよね。 でここにシューズ入れも下についてるから、うん、ね、体育館とか行くときボール入れる人はこれいいかもしれない、うんうんうん、登山とかね、デイキャンとかに良いと思います。次はサーマウントのそれ20かな。これは会社とかに行くときに、会社とかにいいですね。私の同期はサーマウントで出社してる。あ、そうなの、うん、いいね。これもあのチャックがいっぱいあるから収納がたくさんあって、サイドにはポケットがメッシュで2つあるから携帯とかも良いですね、出やすいです。そして次、これもシンプルで可愛いよね。これこそピクニックとか、うん、通勤でもいいですし、この横にポッケもついてるからチャックがね、開けやすい、このタイプ、うんうん、色味もちょっと今風っていう感じなので、中にも PC バッグあります。あ、いいね。お、いいですね。会社これいいじゃん。会社いいね。これで一緒に出勤しようか。これいいね。かわいい。ロゴもかわいい。こんなのもあります。で、次がナップサック。はい。4色あります。おお。ここメッシュのポケットがついていたり、中にもメッシュのポケットがこんな感じついております。これギュッて絞って、白かわいいね。かわいいね。海とかにも良さそう。うんうんうん、なんか濡れてもすぐ乾く素材だから。なんかこのバッグをちっちゃく入れといて、あ、いい。持っていってもいいね。で、それとなんか同じ生地と形なんですけど、うん、かわいい。こちらも4色。ちゃんと鍵なくさないようなこの鍵ホルダーがついてたりとか。こっちが結構ある。かわいい。ね。で、あとこれは。
生地が、うん、ハンプの生地を使っているので強度がすごい高いです。おお、しっかりしてんね。これこの刺繍も可愛くてポイントです。これも結構マチがあります。バッグは以上です。はい、まだまだいっぱいあのバッグあるのでホームページの方から見てみてください、うん、バイバイ、バイバイ。